こんばんは、よっちゃんです。どうもこんばんは、おっくんです。今日ね、撮っていく動画の内容なんですけど、もうめちゃくちゃ嬉しくて動画撮ってるんですけど、マイナビニュースさんにこの度ですね、ネットニュースっていう形で僕が取り上げていただきました。具体的にね、どんな内容の記事になってるかっていうと、人殺しの息子から YouTuber に、顔出しも前向き、なくてはならない存在っていうような、タイトルで書いていただいてるんですけど、なぜ僕がその YouTube を始めたかとかですね、 YouTube の中でその何を発信してるかなんてものをこうどんどん、なんていうのかな、こう、まあ、よく2ページでまとまったなと思うんですけど、そういったことをこう書いていただいてるんですよ。で、ちょっと Google で調べてもらったら出てくると思うんですけど、まあ至るところにその僕が、これ懐かしいな、この動画も、皆さんとのお約束っていうタイトルで上げた動画だったり、まあ、あとは、まあこれあんまり、まあ僕好きじゃないんですけど、その質問箱でね、いただいてたんで、それに回答する形で、まあ、お父さんの写真をアップしたんですけど、まあ、その分の記事だったりっていうのが載ってますね。どうですか、よっちゃん。マイナビニュースさんに取り上げてもらうっていう。どうですか？なんか不思議な感覚じゃないですか、なんか。よくネットニュースとか見るやん。ああ、こんなことあったんだとか、こんな人おったんだとかって。まあ、あの感覚がなんか自分に来てるっていう、あ、こんなやついるんだねって、こういろんな人に見てもらえるっていう、なんかこの感覚がね、なんか僕全然しっくりきてなくていや、なんか自分がその書かれる側になるっていうのがなんか全然しっくりきてないのよね。あ、でもなんかこう嬉しいよね、かなり。これから先ね、こう、まあ別にこういうふうに取り上げていただいたからといって、なんか特別なことをやっていくっていうことはないと思うんですけど、まあ、変わらずね、今まで通り、まあ、僕の日常だったり、興味を持ったことだったり、っていう、そのまあ、少し切り取ったような配信っていうんですかね、をやっていけたらなと思ってます。でもなんか不思議とね、変になんかこうプレッシャーになってるっていうのも全くないんだよね、俺。普通の人はなんかこういう風になんか記事にしてもらえたらさ、あ、頑張らなくちゃいけないなとか、もっとなんか投稿頻度上げなくちゃとか、再生回数稼げるようなネタを考えなくちゃみたいなのを多分思うと思うんだけど、俺なんかね、全然ないのよね、それが。これと言ってないっていう。だからそこでこう、妙に着飾っちゃうと、まあ、自分じゃないなって俺は思うのね。まあ、これをきっかけになんかこう、いろんな人になんか見てもらえるようにはなるのかもしれんけど、まあ、今まで通り行こうかな。しょうもない料理配信だったり、しょうもない日常会話だったり、ゆるいなんかドライブ動画だったりね。しょうもない料理配信。まあまあ、あとは合間になんかね、こう、よっちゃんに対してこうドッキリ仕掛けていったりとかね。マジやから、ガチやから俺的にガチで全力やから、下手とかないからね。あれが俺のリアルやから。ちょっとビビって謝らんけどね、全然謝ったことないけどね、一回もね、そのよっちゃんに対して謝ったことは僕はないですけどね。そうないですよ、ないですよ、もう一回もないですよ。話が脱線しちゃいそうなんで、戻していいですかねで、あとはね、まあ、時たまね、こう、真面目な話じゃないけど、俺はこれについてこう思ってるんだ、とか、僕のチャンネルをね、初期の頃からこう見ていただいている方は、わかると思うんですけど、たまに真面目な話をします。たまに。だからどうしても伝えたいことがあるときに、いや、この件ってどうなの？とか。あと、ちゃんとやったことないんですけど、アンチコメントっていうのかな？アンチコメントに丁寧に返信をしていく、まあ、言葉を返すっていうのもやっていけたらいいなと思ってます。なんで、僕に対して不平不満がある方、全然煽ってるとかっていうわけじゃないんですけど、ありのままを伝えてください。お前あんま調子乗んなよとか、
まあ、何様のつもりなんだよみたいな、あれ書かれるとね結構ぐさっときてるんですけど、まあ、あの今度まとめて動画でしっかりお返ししようと思います。何の報告ですか？今から返すの。泣きながら返します。あ、泣きながらね。いやもうピエンや。もう俺の顔ピエンになるけど大丈夫、うん、でまあここら辺でね、もうとりあえず何の動画かわからんくなってきたんで、まあマイナビニュースさんに取り上げてもらって、今後やりたいことで、僕はこんな風にやっていくよっていうので、まあ変わらぬ感じで安定したこの緩い配信でやっていこうかなと思います。まあ、とりあえず嬉しかったんで動画に残しておこうと思って動画を撮りました。この動画がいいと思ったらチャンネル登録と高評価ぜひよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。挨拶いいんですか、よっちゃん。さようなら。はい、ありがとうございました。